サンディエゴ巡礼2日目です。現在9時半、今オルビゴっていう村にいるんですけど、今日はアストロガっていう、ここから16キロ離れたとこですね。だいたい3時間か4時間ぐらいかけて向かっていきたいと思います。いろんなところにこういうなんか給水ができるところがあって、このお水は直接飲めるみたいで、こういうとこでお水は補給していってます。誰もいないな。みんなもっと朝早くから出発して動くのかな。何もない道をずっと進んでいきます。日中に日が出てくると結構暖かくなってくるんだけど、ここがスタンポイントみたいな。なんか一人で歩いてるとクラクションが鳴らされたりとか、なんか口笛吹かれたりとか車からあって、最初何なのかなと思ったら、多分あれ応援してくれてるんですね。で、街歩いてたらその住人みたいな人が上のカミーノみたいな声かけてくれて、なんか頑張ってみたいな、そんななんか意味合いみたいで、嬉しいですね。昨日に比べてでもなんか全然人が少ないな。牛の模様はなんか日本みたいだな。やっぱり靴がちゃんとしたやつの方がいいだろうね。コンバースのだと平たいから足の裏が痛くなってくるね。なんだろう、スタンプのポイントかな。あ、ただでいいのかな。セルフサービス、オートサービス、パンにオリーブかけて、うん、なんだろうあれ、だんだん街が見えてきた。 Thinking also目的の街に近づいて気がするな。なんかゲームに出てきそうな教会が、街まで到着した。宿どっか見つけないとね。あ、古くてなんか大きい教会だな。ゲストハウスが見つからなくて、ホステルって聞いて行ったら45ユーロで1部屋しか空いてない。ちょっと高いけどしょうがないか。遠くから見えてたのこれか。すごい立派だな。 RPG っぽいね。また夜からしかやってないよ。キッチンクローズ。キッチンが開いてないからこんなつまみばっかりだよ。これならいいよってやつは全部選んできた。ご飯屋さんがないんだね。全部夜から夜からって。キッチンクローズってだから夜もやんないんじゃないかな。朝の10時です。3日目です。昨日は一人部屋だったんで結構ゆっくりしちゃいました。今日は今アストルガから、ラメルデカミーノっていう町まで約20キロですかね。まあ4時間から5時間ぐらい目指していこうと思います。今スタートして1時間ぐらいですね。だいたい4キロぐらい。ちょっと体が慣れてきたのか、道が平坦だったからかな。結構楽に1時間は来れましたね。あと 258.7 キロ。あと全然減ってる気がしないな。今日はなんかずっとこんな砂利道だな。ちょっと時間が遅かったのか、全く他の巡礼者いないですね。一人で歩いてて気が楽だけど、静かだし。なんだろうこの赤い畑は。もう収穫が終わってるのかな。ちょっとここにちょうどベンチあるし、ここで休憩しよう。なんかミステリーサークルみたいになってるけど、なんだか小さい村が見えてきたな。
沖縄みたいな村だな。屋根が低くて念願のイカスミパエリア。しかもこれで 4.5 ユーロとかじゃないかな。やった、いただきます。うん、いい匂いだな。あ、うまい。なんか曇ってきたな。なんかちょっと厳しくなってきたな。ちょっと上りになってるな。あー、しんどい。みんな十字架をつけてったんだろうね。夜とかだと怖いな。着いた。よかった、雨降る前で。あー、到着しました。宿探しですね。安いドミトリーあるかな。なんかネットで調べるとなかったんだよね。150とか60ユーロぐらいする。1人しかなかったんだよな。さっき10ユーロでなんか結構綺麗なところ泊まれました。しかもなんかゲストの人が同い年で日本人初めてって喜んでくれて嬉しかったな。マーケット、これか。なんかあんまり売ってなかったな。こんなつまみみたいのだけ買っちゃったけど、1両95セントで。もう一個乗ってみるか。とてもなかったな。とりあえずトマトとサラミぶっこんだけど、結局こっちにはパスタ入れて、あとサラミと。作っては見たものの、普通に目玉焼きとなんか適当に入れたパスタと。こんなビール初めて見た。美味しいな。うん、うまいな。4日目です。朝8時半です。今日は20キロぐらい歩いて次の村を目指そうと思います。昨日泊まった宿がすごく良くて、日本人初めてって言われてすごく良くしてくれました。最後写真も撮って可愛い店員さんでした。昨日後半に続いて山道だね。寝起きでいきなりこれはちょっとしんどいな。でもネパールとかインドのトレッキングを思い出すね。しんどかったらちょっと休んで、なるべく遅くても足はずっと動かすようにみたいなのが山登りしてた時はポイントだったけど。ああ、でも山の中気持ちいいね。Beautiful. 山だからちょっと寒いな。あっちの方まで行くんだ。ここが頂上ってとこかな。なんかシンボルみたいだけど、また下りかな。1500メートルぐらいか。大して高くないね。
ああ、いい景色だな。街が見えてきたけど、だいぶ先だな。ああ、村が見えてきた。やっとだ。お腹すいた。みんなこの村に滞在する感じなのかな。なんかもうビールとかワインとか飲み始めてる人もいたし、まあでもここだと16キロとか15キロ地点なんで、もうあと 4,5 キロぐらい行った先の村まで頑張ります。あー着いた。さてこっから宿探し。なんかすごいちっちゃい村だな。道案内のとこにもアルベルゲは一つしかないみたいだし。朝の7時半です、今日も20キロぐらい歩いていこうと思います。日が出てきました。誰も会わないけど、合ってんのかなこの道。今登ってた、昨日とか一昨日かなに登ってきた山をずっと降りて、最初10キロの地点に少し大きな町があるんで、そこをまず一旦行って、まあお昼食べれたらそこでも食べて、3日後ぐらいからずっと雨なんで、の対策をですね、ゴミ袋買ってバックパックとラップトップを守るなりなんとかとか、ちょっと準備する必要あります。最初の町に着きました。1時間ぐらいかな。なんか綺麗な町だね。なんか楽しそうな町だな。夜とかバーとかレストランとかいっぱいありそう。時計台みたいな。今20キロ地点ぐらいの村ですね。今日は朝早起きしてまだ1時ぐらいなのと、さっきお昼結構いっぱい食べたんで、チキンとソーセージとパンも、もうちょっと元気なんで、あと5キロぐらい次の村まで行こうと思います。やっとなんか田舎みたいな道になってきたな。ぶどうだね。ワイン作ってんのかな。あと40分ぐらいかな次の村まで。目的の村に着きました。車はいっぱいあるけど誰も歩いてないね。6日目です。今朝7時。今日は誕生日なので今日で35歳になります。だんだん朝日が出てきました。この辺はワイン作りが盛んなのかな。黒ぶどうが多いから赤ワインが美味しいのかもしれないね。ワイナリーよりなんか間隔が広いな。17分で今日の目的地の村です。もうちょっと頑張ろう。今日の目的の村着きました。なんか山に囲まれたとこだな。家はなんか新しい感じですけど、今日の宿ここです。洗濯もできそうだな。ハンドメイドのワインがあるみたいで、それちょっともらおう。疲れた。誕生日の夜飯これだけど、まあいいよね。あそこで洗濯してるんだけど、普通にうちが目の前に。なんかこれホームメイドのワインみたいで、ここで作ってるワインもらいました。酸味が強い。7日目です。今は8時半ぐらいかな。だいぶちょっと足とかが痛くなってきましたね。やっぱりコンパスだときついな。
20キロぐらいで今日収めたいけど、明日からまたずっと雨が続くみたいなんで、できるだけちょっと行けるとこまで行っちゃいたいですね。今日のコースは普通に山道だな。これはしんどい。なんかネパールの登山思い出しますね。これ雨だとだいぶやばいな。ラーメンが食べれるとは。いやいい景色だ。あの上の山まで登るのかな。いや今日大変だ。馬がいるな。なんかマーケットみたいだなこの村。あーなんかすごいな。うわ、ちょこちょろ使います。この村がやっと見えてきた。4時近くになります。8時ぐらいに出てるから7時間か8時間ぐらいかかってるね。一個だけっぽいな。8日目です。今7時40分。今日はサリーヤっていうちょっと大きい町の方まで登っていきます。あら、登りが終わってこの後ずっと下りです。メキシコ人のアメリカに住んでる人と一緒に歩いてて、雨ついて僕の安全を願ってくれました。牛がいっぱいだ。サリーヤの中心部を今ちょっと歩いてます。結構栄えてますね。バーもいっぱいあるし。おー念願のアヒージョ。あ、うまいなこれ。サラミだね。9日目です。ゴールが近づいてきたからか今日は人が多いですね。ゴールまであとまあ6日とか5日だから、ここからスタートしてる人もいるからかな。でかいな、怖いな。あっちが町か。着いた。なんかいい街だな。